こんばんは。今日はですね、踏切について、ちょっと、気になることがあるので動画を撮りに行きたいと思うんですけども、何かというと、先日、YouTube をいろいろ見てたらですね、踏切にブルーのライトがついてるところがあるらしいんですね。で、ブルーのライトの意味っていうのがちょっと怖くて、閉まる防止でついてるらしいんですよ。で、名所っていうかそういう踏切があるところって少ないらしいんですけど、なんとうちのすぐ近くの踏切がですね、ブルーのライトがついてるらしいんですよ。で、ちょっと見に行ってみたいと思います。それではレッツゴー。